隠れた才能を引き出すための採用の秘訣5つ。ベストな候補者を選ぶには、履歴書の枠を超えた判断をするにはどうすればいいのでしょうか。今日は正しい候補者を採用するための5つの鍵をお伝えします。製薬医療に特化したエグゼクティブサーチ会社のモランダです。仕事を行う上で何よりも誠実さが求められます。リーダーシップの素質に関する調査によると、共通のテーマとして誠実さがあります。従業員はリーダーが尊敬できる行動をとり、部下を大切にし、常にビジネスにとってベストのことを行う人であることを望んでいます。リーダーは何よりも誠実であることを大切にしないといけないですね。ウォーレン・バフェットを皆さんご存知だと思います。彼は億万長者の投資家として世界中の誰よりも多くの CEO を従えています。バフェットはリーダーとなるスタッフを選ぶ際に重要なのは3つだけ。誠実さ、知性、エネルギーだと言っています。目的に対して情熱があり、献身的であること。成功したリーダーにその秘訣を尋ねると、情熱を上げる人が多いことに驚かされます。自分の仕事の重要性を信じ、その情熱に突き動かされているんです。自分の仕事を仕事ではなく、転職に就くためのチャンスと考えているんですね。情熱は人の心に火をつけるだけではありません。本当に情熱的なリーダーというのは、組織全体の士気を高めて、周りに伝染しそうなくらいのエネルギーと活気を生み出します。人々を引きつけ、チームを熱狂させ、結果を出すこと。その意欲を持たせることはなくてはならないことです。大口を叩くのではなく、行動をするのです。目立たない存在であるリーダーが普通の組織を世界有数の企業へと変えてきたのです。同僚はこのようなリーダーを控えめな人、人前では不器用な人と見ているかもしれませんが、結果を出すことが全てです。リーダーを募集するときは、見えっ張りな人は省きましょう。採用担当者はすでに実践されていると思いますが、謙虚で努力家で静かに成果を上げる人、自分が目指したことを全て成し遂げるという鉄のような意志を持っている人を探します。自信過剰で威張ったり、ずうずうしくしたりする必要がないようなリーダーを探し出すのです。そんなリーダーが勝てるチームを作ります。最高のパフォーマンスを発揮するチームには、相乗効果という共通の特徴があります。勝てるチームをまとめるということは、リーダーとしての決定的な特徴です。過去に何かを作り上げることに成功した人とか、将来のリーダー候補の素質を持つのかだけでは判断できません。相乗効果を生み出せない、チームをまとめれないリーダーでは、正しい人選をしたとは言えないのです。ちょっとした人事調査に耐えられるかどうか。私たちリクルーターの仕事は探偵のようなものです。企業やそのニーズのリサーチだけではなく、候補者を詮索して適切な質問をし、行間を読み、候補者が優秀な立場にいるかどうかを判断するために人事調査に時間を費やしています。候補者のリーダーシップ能力を判断するための採用の方法の一つは、元部下に接触することです。もちろん秘密厳守が第一ですが、候補者の前の会社から転職した人を見つけることができるといいです。公式な推薦者への質問は、たとえオフレコの形を取ったとしても、どうしても何らかの思惑が入ってしまいます。すでに直接的な関係ない立場の元部下からであれば、はるかにリアルな情報が入手できるはずです。優秀なリーダーを採用するために必要な情報を手に入れる。優秀なリーダーを見つけるためには、求人広告に書かれているような項目をチェックするだけでは不十分です。まとめますと、採用で成功するには次の5つが大切です。採用した人材が1、何よりも誠実さを大切にする。2、目的に対する情熱を持ち、献身的に努力する。3、口先だけではない。4、勝つためのチームを作ることができる。5、ちょっとした人事審査に耐えられるかどうか。次のスターを雇うときにこれらのことを念頭に置いてみてください。また、私たちにご相談いただければ喜んでお手伝いいたします。